やコンプレッサーはどう疑うの？基本的に5バールまでの圧力に耐えられるんだ。6、7バール以上だと問題が起きて、機械が爆発する可能性がある。だから、必要なら安全装置をつけることもできるんだ。で、どう動くかって？基本的に師団か師団ブロックで動くんだ。師団や師団ブロックを入れると少しずつ燃えていくんだ。そうやって圧力を生み出すんだ。ここには空気の出口がないから何も接続しないと生成された圧力が逃げちゃうんだ。だからこれには注意が必要だよ。